こんにちは、柳田理香の1日1科学。薬を飲むときには気をつけなければいけないことがあります。それは他の薬や一緒に飲む飲み物との組み合わせです。一度に2つ以上の薬を飲むとお互いの働きを弱めたり逆に強めすぎたりすることがあります。病院でもらう薬の場合はその点をしっかり考えてあるので大丈夫ですが、自分で薬を買って飲むときには薬局の人にちゃんと確かめてください。そしてお茶や牛乳やジュースなど普段は美味しくて体にいい飲み物も薬との組み合わせによっては薬の働きを弱めたり強めすぎたりすることがあります。特に炭酸飲料の場合はこういうことが起こります。実験を見てください。一番右側のビーカーにはぬるま湯が、真ん中と左のビーカーには炭酸飲料が入っています。ぬるま湯と真ん中の炭酸飲料に顆粒の薬を入れてみましょう。ぬるま湯の方は薬が沈みましたが、炭酸飲料は薬が浮かんでいますね。さあここで両方をお箸で混ぜてみます。ぬるま湯の方はお湯が茶色になってきました。これは薬が溶けているということですね。続いて炭酸飲料の方は細かい泡が出てきました。溢れてしまいました。比較のために何も入れていない炭酸飲料を混ぜてみると泡は確かに出てきますが、ビーカーから溢れてしまうことはありません。つまり炭酸飲料に薬を入れると中に溶けていた二酸化炭素が細かい泡になって吹き出してくるわけですね。薬を炭酸飲料で飲むと口やお腹の中で同じことが起こるわけです。ではもう一度見てみましょう。ぬるま湯の方は薬がかなり溶けていますが、炭酸飲料の方はほとんど溶けていませんね。これは飲んでも体に吸収されにくいということです。このように薬は一緒に飲む飲み物によっては効き目が現れなかったり、逆に体に危険なことが起きたりすることがあります。その組み合わせを全部覚えるのは大変なので、薬はいつも水やぬるま湯で飲むようにしましょう。今日の一日一科学、薬は水で飲む。特にお酒と一緒に飲むのは絶対にダメなので大人たちに教えてあげてくださいね。また明日。